こんにちは、ゆきです。今回はよくコメントやダイレクトメッセージでもご質問をいただく大量に暗記をするコツについてお話をしていきます。特に試験勉強とか受験で膨大な量の暗記をしなくちゃいけなくて困っているという方すごく多いと思います。ネットで暗記術を調べてみたけどうまくいかない。新しいものを覚えると前に覚えた知識が抜けてしまう。とにかく暗記というものが苦手すぎるんだ。今回はそんな風に悩んでいる方に見ていただけるとたちまち勉強が楽になる。そんな内容でお届けします。なぜ勉強が楽になると断言できるかというと、私自身も学生の頃最初のうちは暗記が苦手だったんですけど、いろんな勉強法を駆使して少しずつ勉強法のコツをつかんでいったことで、最終的には暗記っていうものがすごく得意になったんです。そして私が実際に内部に所属してみた東大生とか哲学会に通うトップ層の生徒さんたちも、彼らが実施している暗記方法にはやはり工夫がたくさんあるんです。私自身や教えていた生徒さんのエピソードや体験談も交えながら、今暗記が苦手でもやり方次第で効率的に記憶に残すことができる方法を今日はじっくり解説していきます。では暗記の方法のコツを6つに分けて説明していきます。6個紹介する中で一番最後の項目、多分多くの方が聞いたことない項目で、すごく面白い暗記術をお話しするので、ぜひ最後まで聞いてください。まず1つ目が、記憶がみるみる定着するタイムカプセル暗記術です。よく暗記をするためには繰り返しが必要だということを言われると思うんですけど、このテクニックは単純な繰り返しではなく、より記憶を効率よく定着させるための工夫を凝らした暗記法です。人間は多くの場面で物事を覚えようとします。単語帳を使って英単語を覚えようとするし、参考書を使って公式を暗記しようとします。でも実はその上で一番大切なのって、一度暗記したことを忘れないでいることなんです。記憶を定着させると言い換えることもできます。みんなに覚えといてほしいんですけど、人間って忘れる生き物なんですね。だから頑張って1日で英単語を100個覚えたとしても、3日後には大半を忘れてしまいます。それを忘れないようにするために何度も復習をする。でもその復習ってのが意外と難しいんですよね。そもそも1回勉強したものをまたもう1回勉強するって結構な苦痛なんです。そして一度覚えたことを覚えているかどうかチェックするっていう作業も結構難しいんですよね。そんな時におすすめなのがこのタイムカプセル暗記法。やり方は難しくありません。まずはいつも通り勉強して暗記をします。英単語を例えば覚えたい時には、その単語を何回も何回も声に出してみたり書いたりして、これで覚えられたぞと思うところまで一旦勉強します。そしてその後が重要なんです。覚えた単語に関連する20個程度のちっちゃい問題を作ってください。この単語の意味を答えなさいでもいいし、〇〇という意味の英単語を答えなさいでもいい。穴埋め形式でも4択問題でも何でもいいので、とにかく20問一旦問題を作ってみます。そしてその問題を書いた紙を1週間封印します。机の中でも、ランドセルの中でも、引き出しの中でも構いません。保管しておいて、その期間はその紙を見てはいけません。これが未来の自分に当てたタイムカプセルになるんです。そしてテストを作ってから1週間の間は、そのテストの対策を頑張ります。参考書とか教科書の該当範囲を何度も見直して暗記できてるぞっていう状態を保っていきます。そして1週間経ったら待ちに待ったタイムカプセルを開封するんです。1週間勉強した自分と真剣勝負。ここで満点が取れれば、1週間頑張った暗記方法は間違ってなかった、十分に勉強できたということがよくわかるし、逆に満点が取れなければ、1週間の勉強方法が良くなかった、何か改善すべきところがあるということが示唆されます。できなかった場合はまた取っておいて、翌日同じテストをもう一度解き直してみましょう。この方法で満点が解けるようになるまで毎日毎日追試します。そうすることで暗記したい知識がしっかりと時間をかけて身についていきます。自分が作った問題なんだから絶対解けるでしょ、当たり前でしょって思う方が多いかもしれないんですけど、これね、結構やってみると難しいですよ。1週間って短いようで長いので、あれこんな問題作ったっけとか、なんだこれっていうことはね、よく起こります。それに自分で作った問題だからこそ、自分が苦手な部分が含まれていたり、難しいということが起きうるんですね。他人じゃなくて自分が作ったっていうことのメリットがそこにあって、自分で忘れてしまいそうな、自分にとって難しいポイントを熟知している人間が作ったテストなんです。だからそういう意味では、他人が作るテストよりも自分に合った内容になるし、自分にとってハードルが高いテストになるんですよね。結構勉強してても、簡単すぎるテストを解いててもつまんないじゃないですか。これはさすがに分かってるわっていう問題ばっかりを解いても、実力は上がりません。なので、自分が分かってるか分かってないかのギリギリのラインをついたテストをしっかり行うっていうのは大切で、そういった正しいレベルの問題をたくさん解くことによって記憶は定着していきます。例えば英単語でプレスっていう単語がありますよね。よくプレス、押すっていう意味で使うんですけど、自分に対して自分が作った問題でプレスの押す以外の意味を答えなさいなんて問題があったとします。これは問題を作った本人がプレスイコール押すは当たり前と思ってて、でも例えば強調するとか、行動期間っていう意味もあるんだ、
これは覚えとかなきゃいけないけど忘れそうだなと思ったから出題するんですよね。そうやって自分が忘れそうなものに注目して勉強を進められるとどんどん勉強の質は上がっていきます。このやり方に慣れてきたら、より広い範囲とか複数の範囲の問題を同時並行で作ってみるのがおすすめです。例えば初日に単語帳2ページ分のテストを作ったら、次は翌日それを復習しつつ、今度は次の3ページ分の内容も一緒にテストに盛り込んでいく。3日目も過去2日分の軽い復習と同時に新しい部分4ページ分の勉強もして、その部分も含んだテストをまた作ってみる。そんな風にサイクルを繰り返して、少しずつ自分に対して負荷をかけていきます。そんなことをやりながら1週間経ったら、最初のタイムカプセルを開いて問題に取り掛かる。そんなサイクルを繰り返していくことによって、暗記の範囲をどんどんと先に進めることができるようになります。私が医学部に所属してた時に国家試験の勉強をしていくわけですけど、医師国家試験ってかなり暗記なんですよね。その勉強をする時にもできる子たちって結構集まってみんなで問題を出し合ったりしてたんですね。実力会で教えてた時も上位陣ってみんなで活発に問題を出し合ってたんです。やっぱりそうやって問題に答えるってやっていくっていうこと、それから問題を作るっていう工程でも、自分が持っている知識としっかり向き合って、自分にとって相手にとって苦手なポイントっていうのを攻めた出題ができるので、この問題を作るっていうこと自体もとっても記憶の定着に役立つかなと感じます。さて、次の暗記術が関連付けて覚える方法。皆さんは東大生に対してどんなイメージがありますか？天才的に記憶力がある人とか、たくさんのことをいっぺんに覚えられる人たちの集まりでしょ。そんなイメージを持つ人が多いかもしれません。でも実際中にいて思ったんですけど、東大生ってめちゃくちゃ記憶力がいいっていうわけでもないんですよ。とあるネット記事によると、500人ぐらいの東大生にとったアンケートで、多くの東大生は自分は記憶力が優れている方だとは思っていなかったようです。確かに実際学生生活を送ってて、いやさっき言ったこともう忘れたのみたいなことはちょくちょくあったし、先生の名前忘れちゃったとか、昨日の授業の時何持ってこいって言われたっけとか、そういう会話って普通にあったんですよね。私自身も結構ちょこちょいですぐ言われたこと忘れちゃうし、先生とか同級生の名前を覚えるのも遅い方でした。それなのに東大生って受験のタイミングでは本当に多くの知識をしっかり記憶として身につけてて、いろんな問題に答えられてるわけじゃないですか。一体なんでそれが可能なのかなって考えてみると、これ記憶力そのものっていうよりかは関連付ける能力に優れてるんじゃないかなと思うんです。すごい具体的な例で、ペリーが黒船に乗って日本に来たのは1853年なんですね。で、多くの場合はこれをとりあえず丸暗記するっていうことが行われるんですけど、東大生ね、丸暗記もしつつただの丸暗記で終わらせないっていうところがあると思うんです。なんで1853だったのか、その前後にどんなことがあったのか、そういうことを考えて少しでも1853を覚えやすくなるようにするんですね。そう考えてみると1853って世界で大きなことが起こった年なんですよ。クリミア戦争っていうフランス、イギリスとロシアとの間での戦争、これが起こった年で、なんでその同じ年にペリーが来たのか、もしかしたらアメリカがイギリスやロシアが戦争で忙しくて日本になんか構ってられない、そのタイミングを狙ってきたのかもしれないとか、そういうことを考えられるんですよね。あとは1853の10年ちょっと前ぐらい、1840年にはアヘン戦争っていうのが起こってたんですよ。それによってイギリスが中国を開国させてて、実はそこから10年ぐらい日本も中国のようにいろんな国に狙われてて、そんな情勢の中でイギリスをはじめとする大きな国家が戦争中だったからアメリカがやってきたとか、結びつけて考えることが賢い子はできるんですよ。他にもね、ぜひ調べてみてください。多分1853の近くの年でいろんなことが起こってて、まあ半分こじつけでもいいので、なんでその順番でそういった歴史的に覚えなきゃいけないようなことが起こったのかで考えてみると、結構勉強面白く進むし、暗記もはかどります。一個一個点として暗記するだけじゃなくて、それらを線として結びつけることで、いっぺんにいろんなものをまとめて覚えられるんですね。東大生はそこが上手で、しっかり流れを意識して暗記していけるんですよ。私理系だったからあんまり詳しくないんですけど、東大の文系の試験を見ると、記述問題とかで社会科でね、この文章全体を読んだ上で下線部の部分を解釈しなさいとか、この時代背景を俯瞰した上でこの出来事についてまとめてくださいとか、結構そういう流れを意識した設問って多そうだったんですね。なので大学側もそうやって一個一個の知識をただ丸暗記するんじゃなくて、なぜこの時代の流れの中でこういう順番で出来事は起こって、なぜここではこういうような力関係に発展してこの事件が起こったのかとか、なんかそういうのを知識を連続させて覚えてますかっていうのを、どうやら生徒さんに求めてるんじゃないかなっていうところもあるので、流れやつながりを意識した暗記を行ってみてください。これ社会科だけじゃなくて、英語とか数学とか理系科目にも結構応用できると思うんですよね。この公式とこの公式が実は奥でつながってるとか、そういうことを考えてストーリー化するのも結構面白いと思います。以前ネット記事で見たんですけど、東大生のノートの取り方の特徴の一つに矢印がたくさん出てくるっていうのが書いてあったんですよ。
つまり大切な知識を書き留めていくノートの中で、その知識をポンポンポンって書くだけじゃなくて、この知識があるからそこから派生してこの知識が出るとか、この知識ができた原因はこれだとか、こっちからこう、こっちからこうっていう風に知識同士を矢印でつなげて因果関係とか流れっていうものを把握しようとする生徒が多いらしいんですね。もし流れをつかむのが苦手かもって思う方は、みんながいつも使ってるノートに今よりももっと矢印を使ってみようって意識すると少しやりやすいかもしれません。次に暗記をうまく行う3つ目のポイントは、ストーリー化暗記術です。今のお話に結構似てるんですけど、出来事や知識をただつなぎ合わせる、流れを意識するだけじゃなくて、自分でストーリーを作って覚えるということです。これ脳科学的にもその効果は認められていて、単なる年号とか単語っていうのが、とある物語の中に位置づけられることで、急に頭に残りやすくなるんです。これいわば当たり前だと思うんですけど、例えばイメージしてみてください。社会科の授業で、いろんな大切な年号とか知識が、箇条書きされたプリントが配られました。それを明日まで覚えてこいって言われると結構大変だと思うんですけど、それらの内容が含まれたドラマ、大河ドラマを見たとしたら覚えられますよね。で、それをうまく勉強に活かそうという考え方です。具体的なやり方としては、また歴史の問題になっちゃうんですけど、例えば鎌倉幕府はいい国作ろうなので1192年に開かれましたという知識があります。これをただいい国作ろうとだけ覚えるんじゃなくて、平安時代の貴族文化が衰えて、武士が力を持つ時代がやってきた。そんな時代の動きの中で、頼朝さんという人が一生懸命日本を変えようと考えあぐねた結果、幕府というものを開いた。そういう風にストーリー立てて覚えるということです。こういう風に動画のようにイメージをしてストーリーに仕立てて覚えることによって、単なる暗記作業が生き生きとしたイメージを伴って頭に入ってきます。ちなみにこれ何度も何度も復習しなくても覚えられるっていう効果も生み出すので、もう復習の回数が多すぎて死にそうだとか忙しすぎるっていう方にも結構おすすめの暗記術です。イメージとしてはまさにさっき出てきたドラマとか映画のシーンとしていろんな暗記術を組み合わせていく、いろんな知識をイメージしていく、できるだけ具体的な人の顔とかキャラクター化して覚えてしまうのがおすすめです。ちなみにこれ今言った歴史の知識とかは結構イメージしやすいと思うんですけど、理系の知識でもストーリー化は使えます。自分もやってたのが医師国家試験の時にいろんな難しい珍しい病気を覚えなきゃいけないんですよ。で、この病気を発症した人はこういう症状があってこういう治療法をします、検査はこれをして似てる病気はこれです、で、ここに注意して治療を行いますとかを全部丸暗記するんですね。私覚えきれないと思ったので、その病名にちなんだキャラクターをもう絵に描いて、そのキャラクターがどんな一生を送るのかっていうのをストーリー化して覚えてました。最初に頭が痛いなぁと思って、市販薬を飲んでも治らないって悩んでましたと。その人が友達にそのことを相談したら、友達に医者にかかりなよって言われた。まさかの採血とレントゲンとこんな珍しい検査もさせられて、先生が言った、この病気に似てるなぁ、でもどっちかなぁって、なんかそういう風にすごい具体的にイメージして覚えたんですよ。で、そうすると、やっぱり言葉だけで覚えていくよりもすごく鮮明に知識として頭に残るので、とりあえずストーリーを作っちゃうというのはすごくおすすめです。もうなんなら数学でもストーリー作れると思うんですよね。数学とか理科の公式、一個ずつただ丸暗記するんじゃなくて、この公式があって、それをちょっと変形していくとこっちの公式になる。まあそういうのを流れを持ってストーリー化して覚えていくっていうのがおすすめです。次に四つ目の暗記術が、体を使った暗記法、ジェスチャーで覚える方法です。ジェスチャーを使って体全体で知識を覚えていくというやり方は、特に単純な文字とか数字の記憶に限らず、語学とか歴史とか幅広い知識に使えます。手の動きとか体全体のジェスチャーを使って記憶したい情報と動きをリンクさせるんですね。そうすることで記憶をより定着させやすくします。特に暗記が苦手だっていう方とか、座っての勉強に飽きてしまったなんていう方におすすめです。医学的には人間の記憶って視覚とか聴覚に加えて動きを覚える運動記憶っていうものによっても成り立っているんです。体を動かす時の筋肉とか関節の動きって実は脳内で特殊な記憶として残っていくんですね。なのでジェスチャーを取り入れることによって記憶をより深く定着させることができます。実際どんな風にやっていくかというと、まずは暗記したい、記憶したい項目を明確にします。例えば英単語を覚えたいのであれば、まずはその単語のスペルと発音と意味と品種とそれを使った例文とかをしっかりインプットしていきます。そしてその時にもう一つその単語にちなんだジェスチャーを決めるんです。重要なのはその動きがその単語の意味に少しでも関連していることです。例えばグラスプっていう単語がありますね。グラスプは掴むとか把握するっていう意味があるんですけど、こういうイメージなんですよ。ただ発音するんじゃなくてこういう動作もつけて一緒に覚えていくんですね。そうすると一気にイメージが広がって記憶もストンと入ってくるような感じがねすると思うんですよ。で、せっかくジェスチャーを作ったらそのジェスチャーごと記憶に定着させたいので、その動きを何度も何度も繰り返すっていうことが重要です。声に出して意味をイメージしながら一緒に動く、グラスプって感じですね。
こうすると視覚と聴覚と運動記憶の3つが同時に刺激されて、より効率がアップします。これは英単語が分かりやすかったんですけど、化学の公式を覚える時とかもこのジェスチャー使います。例えばエネルギーイコール質量かける速さの事情っていうね、有名な公式があると思うんですけど、それもどうしても覚えられないのかな。エネルギーってこういう感じじゃないですか。エネルギーって感じじゃないですか。質量っていう感じで、速度の事情だからいっぱいこうやって動く。そうすればエネルギーイコール質量かける速度みたいな感じで覚えやすくなると思います。ちょっと恥ずかしいかもしれないんですけど、これだけ動いてると結構集中力も途切れづらかったりするので、かなり動きながら勉強するの私はいいと思うんですよね。で、なるべく今私がやったみたいに大きな動きで、たかまかちょこまか手先でやって恥ずかしいなんてやっててもあまり定着しないので、できるだけ大きな動きでやってみるといいと思います。それでは次に5つ目の記憶力を伸ばす方法としては、ティーチング暗記術です。これ分かりやすいですね。教える、もしくは教えるつもりで覚えるということです。私自身は小学校5年生の冬からサピックスに入って、それまではもちろん家庭教師もつけてなかったし、通信教育とかもほとんどやったことなかったんですよね。その短期間でサピックスについていけた多分一つの大きな要因が、妹にすごい勉強を教えてたからだと思うんですよ。自分がサピックスで習ってきたことを絵に描いて妹に教えてあげたりとか、なんか妹に赤ペン先生みたいなよくわかんない教材を、ヘタピなんですけど、作ってやらせたりしてたんですよね。多分もともと面倒見が良くて教えるの好きだったんだと思うんですけど、そんなことを思い出しながら鉄力会で講師をしてた時も、できる子って教えるの好きなんです。極論すべての知識を人に教えながら覚えるっていうのが一番私は記憶の定着にはいいと思うんですよね。ただ教えるためには相手が必要で、そう都合よく相手が現れないこともいっぱいあると思うんです。なので大切なのが教えるつもりで覚えること。一つおすすめのやり方としては、例えば20分間インプット系の勉強をする、テキストを読んで暗記する、単語帳を見て暗記する、その後にパッとテキストを裏返しておいて先生の真似をしてみてください。じゃあ今日これから授業をします。今自分が20分間で学んだことを前に生徒さんたちがいると想定して教えます。意外とやってみるとできないですよ。で、あれ何の勉強してたっけって多分みんななるので、チラッとテキストをまた見て、あ、そうだそうだこれだって言って閉じて、じゃあまずこれについて勉強しましょうと。自分で講義をするふりをしてアウトプットをする、これやるかやらないかで記憶の定着全く違うと思うんですよね。で、なんなら私も哲学会に通ってた生徒時代よりも先生の立場になってみんなに教えるっていうことをしだしてから、さらに英語力伸びたと思うんですよ。哲学会で私がコースやってた時も、これこれが分かんないですって質問した生徒さんに、そのこれこれが分かる生徒さんが隣にいたらね、なんとかくんちょっと教えてあげてくれないって言うと喜んで教えるし、その子の中でも知識が整理されて、で、私は時間が浮くし、もう一石三鳥四鳥みたいな感じだったんですね。その子から教えてもらった子に、あ、理解できた後、じゃあさ先生に説明してよって言うと、その子もまた説明できるので、さらに知識がフレッシュになって、みんな知識力が上がっていく。そんな感じで結構授業後とかは生徒さんに指導をしてて、そういうことをいっぱいやればやるほどどんどん伸びていくし、勉強も楽しいって感じるようになっていきます。なので相手が誰かいれば教えるっていうことを積極的にしてほしいし、相手がいないのであれば教えるつもりで先生になった気分で勉強してみる、アウトプットをしてみるってすごくおすすめです。もしかするとこの YouTube を見てくださっている方にお子さんがいて、お子さんが勉強中だとか、お子さんの受験勉強をサポートしているママさんとかいらっしゃると思うんですけど、そういう方もぜひ今日の授業で先生が言ってたことママに教えてっていう風にお子さんにアウトプットをさせてあげるといいんじゃないかなと思います。自分も記憶にあるんですよ。サピックスの6年生だった頃かな、私が苦手だった内容の授業があった時に、母に先生はどうやって説明したかママに教えてって言われて、びっくりするぐらい何も説明できなくて、母に呆れられたすごい悔しかった思い出があって、今でもすごい鮮明に覚えてるんですね。人に教えられるようになって初めて知識って定着していく、それを幼いながらに思い知った瞬間でした。それでは最後にお伝えする6つ目の記憶方法は、メモリーパレスです。さて、メモリーパレスという単語聞いたことありますか？聞いたことあるとかないとかはぜひコメントで教えてもらいたいんですけど、実はこのメモリーパレスという記憶法はギネスの世界記録にも認定されている記憶術なんです。カテゴリーとしては、以前別の動画でお話しした記憶術である場所法と関連する記憶の方法ですね。心理学的にはアセンブリっていう名称を使われてて、その効果が実際立証されてます。アセンブリは配置っていう意味の単語なんですけど、記憶を場所に配置していく、そういうイメージを持って覚えることによって記憶が頭の中で整理整頓される、それでインプットやアウトプットがしやすくなるっていう考え方です。記憶の宮殿、メモリーパレスの作り方を簡単にお話ししていきます。まず宮殿の具体的なイメージを作ります。別にこれお城じゃなくてもいいらしくて、皆さんがよく知っている場所を一つ想定してください。例えば今私がいるこのお部屋、みんなが住んでいるお部屋とか学校とかでもいいです。
で、その場所の細かいところまでしっかりイメージをしながら、その細かいところどころを使って暗記したい情報と結びつけるというやり方です。ちょっと難しく聞こえると思うので、この後さらに解説していきます。まず、みんながイメージしたその場所を歩き回るというところをイメージしてください。お部屋だったら玄関をカチャッと開けて、靴を脱いで、ちょっと廊下を歩いて、その後また扉を開いて、リビングに出ます。で、そのリビングの中、この辺なんですけど、YouTube を撮るスペースを裾折りすぎたら、その後で、その辺にダイニングテーブルがあるんですね。で、そのダイニングテーブルの奥にうちだとキッチンがある。で、そこまでイメージします。で、玄関をカチャッと開けて、家に入って、キッチンまでたどり着く。その歩いていく途中途中に覚えたい知識を置いていきます。例えば英単語20個をそのどこかに配置させていくんですね。で、その英単語の意味とちょっと関連づく場所を意識してください。例えば今私が喋ってるこの場所の目の前に大きいテレビがあるんですけど、そのテレビの前にアミューズメントっていう単語を置いておくとか、ちょっとテレビと関連する単語を置いておきます。あとはそこのダイニングテーブルのところにアーギュメントっていう単語を置いておくのもいいと思います。アーギュメントっていう単語は議論するとか討論するとか、そういう意味がありますね。うちは一応5人ぐらい座れるダイニングテーブルがあるので、そこでお友達みんなで集まって、ああでもないこうでもないって議論してるところを思い浮かべながらアーギュメントっていう単語を置いておく。なんかそういう風にみんながイメージしたその場所、メモリーパレスになる宮殿のいろんなところに覚えたいものをちょっとずつ置いていくことをイメージしておきます。そのいろんな知識が置かれたパレスの中を何度も何度も往復してください。頭の中で。で、往復するごとにそこに置いてある知識をキャッチして確認していく。この作業をイメージの中で何度も行います。毎日その宮殿の中をイメージの中で歩き回って情報をキャッチする。イメージするだけだと難しいという方は、実際にお部屋の中を歩き回って覚えたいものを付箋に書いて貼っといたりしてもいいと思うんですね。そして面白いのが、この宮殿、定期的にお掃除やメンテナンスをする必要があるそうです。もう覚えられたよっていうものは、その宮殿から取り外して、同じ場所に新しい知識を設置する。そんな風に定期的にメンテナンスを行うことで、宮殿の情報とかイメージを新しくして、記憶をどんどん強化させることができるんだそうです。で、このメモリーパレスは、私、大人になってから知った技術で、受験生の頃はやったことがなかったんですけど、結構受験勉強とか資格試験の勉強に役立つんじゃないかなと思うんですよね。毎日、もしワンちゃんを散歩する道があるなら、その道に置いといてもいいと思うし、皆さんのお部屋の中とか、学校や職場の中にイメージで覚えたいことを置いておく。そうすると、場所法のメリットと相まって、すごく記憶が鮮明に残りやすくなります。日々テキストを見ててもどうしてもこれだけは覚えられないんだっていうことあると思うので、それを自分の中でのメモリーパレスの重要なところに飾っておくようなイメージですね。それでしっかりと暗記を進めていってみてください。今回は6つお話ししたんですけど、どうですかね、今日から活かせそうとか、逆にこの内容ちょっと難しく感じたとか、いろいろあると思うので、ぜひコメント欄で教えてください。もし皆さんの中で、ね、私がお話ししてない記憶術とか暗記術、このやり方いいよっていうのがあったら、それもシェアしていただけたらとても嬉しいです。で、この YouTube では今回みたいに特殊能力がなくてもちょっと工夫して勉強することでたちまち勉強しやすくなる、そんな話をしているので、まだの方はぜひチャンネル登録をして他の動画もご覧ください。では次回の動画で会いましょう。ありがとうございました。